レトロゲームを、幼稚なやつか、精神障害者、気違い、レトロゲームを、幼稚草、何これ。レトロゲームを、アホを騙して稼いでる、賢い、あれですよ。まともな一般常識がない。私本名が川人康っていうレトロゲームを、幼稚なやつか、精神障害者、気違い、レトロゲームを、幼稚草、何これ。レトロゲームを、アホを騙して稼いでる、賢い、あれですよ。まともな一般常識がない。私本名が川人康